1月2日晴れ。こんにちは、アンナです。あれ、さとくんが一生懸命何かをしているよ。実は、さとくんは健康のために毎朝腹筋ローラーでトレーニングをしています。その様子をスースケは珍しそうに見ています。ねえ、さとくん、何してるの？これはね、腹筋ローラーだよ。健康にとてもいいんだよ。あ、スースケが突然飛び出してきました。どうしたんだろう。よく見ると、腹筋ローラーの下には煮干しのおやつが落ちています。スースケはそれを取ろうとして飛び出してしまったみたいです。さとくん、煮干しがあるよ。でも、さとくんは腹筋ローラーに夢中で気づいていないみたいです。あ、スースケは今度はさとくんの横へ行きました。何かを見つけたみたいです。もう一つ、煮干しを見つけました。さとくん、ここにも煮干しがあるよ。すると、さとくんは煮干しに気づきました。そして、スースケの方に煮干しを投げました。スースケは嬉しそうに煮干しで遊び始めました。しばらくすると、さとくんは腹筋ローラーを終えて、スースケをなでなでしてあげました。見ててくれてありがとね。そして、おやつを与えました。呼び鈴ベルもあります。スースケ、ベルを押してください。スースケは上手にベルを鳴らすことができました。そして、おやつを美味しそうに食べ始めました。呼び鈴ベルもだいぶ上手になりました。し
しばらくすると、スースケは、サトくんのお膝の上で、眠ってしまいました。スースケ、今日もいい子で、呼び鈴ベル、できたね。じゃあ、今日はここまでです。またね。バイバイ。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録といいねを押してくれると嬉しいです。